ちは。私はバステトと申します。あなたの巧妙は何度か聞いていますよ。そんな方と一緒に戦えるなんて嬉しい限りです。今日から君が私のマネージャー？大丈夫大丈夫。私の魅力を広めることだけ考えてくれればいいから。それ以外のことはこのベヒモスちゃんに任せなさい。我が名はネフティス。私を従えるつもりなら、相応の度量を見せてもらわねばならん。気を抜かないことだ。